敗したわ。石田さんはプライベートでお料理作ったりはするんですか？全然作んないです。うん、そうなんですか？もうレアチーズケーキなんてもってのほか。まあ、確かにお菓子作る方が難しいって言いますもんね。うん、分量とかが。そうなんですか。でもレアチーズケーキは簡単に作れますよ、あれは。あ、そうなの。はい、野島くんはプライベートで作るの？作ります、作ります。お、すごい、すごい。好きです。お菓子も？お菓子もたまに作ります。そうか。なんか疲れてきても世の中嫌になってくると大体お菓子作り始めるんです。じゃあなんかそっか、お菓子作ってる時はもうはかなんでるわけだよ。もうダメ、もうかなり濁ってる頃です。あ、まだ、キララっていうやつです。